子ども発達学科という新しい学科が教育学部に誕生します。今日はその説明をさせていただきたいと思います。武蔵野大学教育学部、これはもともとの起こりといたしましては、1924年に武蔵野女子学院が誕生いたしました。1977年短期大学部の方に幼児教育科というのができます。ここが今からお話しする子ども発達学科の一番最初の起こりになります。はじめは短大の幼児教育科で幼稚園免許が取れました。その後に保育士も取れるようになり、2000年に4年生大学の中に人間関係学部保育学科としてさらにこう4大になっていく、保育士と幼稚園と両方取れるようになります。その後教学になり、そして2007年に小学校の免許が取れるようになり、ここで児童学科という名前に変わります。さらに、2011年中高まで取れるというふうになって、教育学部児童教育学科という1学部1学科に独立する。でその中に2つの専修があって、保育幼児教育専修で保育士幼稚園小学校が取れる、そして学校専修というので小学校中学校高校の免許が取れるというふうになって、今の在学生はこのスタイルで勉強しております。この61ページからの4ページが子ども発達学科の説明になりますが、今からまずお話しする学科の特徴が4つあります。これはこの見開きのページで言うと右上、ここですね。ここのところに4つのポイントがあります。まずそこのことについてお話をしていきたいと思います。学科の特徴は4つあります。1つは子ども子育て支援新制度に対応する発達に細やかな配慮のできる保育者に。子ども子育て支援新制度というのは認定こども園って聞いたことありますか？認定こども園というのは保育所と幼稚園と両方の機能プラス子育て支援という3つの機能を持っている、そういう園です。それで今ある保育園や幼稚園、何年か先にはもしかしたら子ども園になるかもしれないなと思いながら、それぞれの園は運営しているというふうになっています。そういうことを考えると子ども園になったとしても働ける人、子ども園の先生っていうのは養護連携型認定子ども園では保育教諭というふうな名前で呼ばれます。保育士と幼稚園と両方免許を持っている人が採用されて、保育教諭、保育も幼児教育もできるよっていう形でそこで保育に当たるわけです。でそういうことを考えると、保育園に就職するにしても幼稚園に就職するにしても先の方では子ども園になるかもしれないと思ったら、2つの保育士と幼稚園という資格を持っている人が優先的に採用されるというのが現状です。子ども発達学科で取得可能な資格と免許、これは保育士資格、幼稚園教諭、小学校教諭はオプションで取れます。それから社会福祉主事任用資格という4つのものがあります。社会福祉主事任用資格というのはちょっと聞き慣れないかもしれませんが、公務員になって、例えば市役所とか県庁とかそういうところの公務員職になって、それで例えば商業振興課とか土木課とかに行くと効力は発揮しないんですけど、福祉課とか子どもなんとか課とかそういう子どもとか福祉とかそういうところに配属された時に、この人は社会福祉のことをちゃんと学んでいる人だよっていう、ただの事務職じゃないよっていうことが証明される資格なんです。保育士資格を取ると保育園の保育士さんになるのはもちろんですが、その他に施設の保育士という道もあります。乳児院とか児童養護施設、障害児施設、それから障害者の施設というのもあります。それから認定子ども園の保育教諭、先ほど申し上げたものもあります。幼稚園教諭の方はもちろん幼稚園、そして認定子ども園も
あります。最後に保育インターンシップ、これは海外、国内、学内、いろいろあります。海外はね、さっき言った海外の日本人幼稚園、国内では病児保育室とか子ども園、それから学内では付属の幼稚園とか、それから子育て支援室の運営ということにあたります。はい、以上で大体説明が終わったところです。